着しました。ありがとうございます。ご苦労様です。ご苦労様です。おはようございます。おはようございます。あ、どうも。私の方に宮城という形で、安全管理をしている。そこで今日の日程ですが、今現在8時15分ブリーフィング、点呼、グループ編成、グループリーダー、安全管理と持ち合わせをしています。で、8時半にですね、社長の方が来られますので、そこに移動を全員で移動します。作業できるスタイルで移動します。ここで登録、先ほど言った登録をしてですね、社長の方と私打ち合わせしますので。ゴム手ありますか？ボラ線の方に。どのを運ぶときに。篠笠先生。はい。それ右左合ってるかどうかちょっとわかんねえや。はい、つぐさ。ちょうどいい感じ。これプッシュや出てくねって。誰入ってた？局長、一回自分から見るんですか？局長、休憩してください。はい。大変です。今ね、ここ終わりだよ、ここ。あ、そうですか。ここだよ。こうやってこれは食い終わりや。これこういうとこ。はい。こう光ってるところが。なんで？あ、でも真ん中終わるここ。もう終わると。若いのと年上と3人だから、まずね、今これ、こっちさみんな行って。わ、くぐるこ。
口開いて。口開いて。おいしょ。いい。おー、いい風だ。ちょっと菊池さん一回置きますか。いいよね。はいねねね。スーダンプや。後ろから大変だらけ。はい。はいよ。危ない危ない。はい。危ない。どうぞ。危ない。ああ、ごめん。次、次、注射危ない。まだ汗出る。飲まないと熱中症になる。ご苦労さん。有志で。本当に申し訳ございません。ありがとうございました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。よいしょ。お父さん、これ、車のつもりが。これするな。入っちゃうな。どうも。これはイソジンのうがい。どうぞどうぞ。そういう。さあ、行くか。これお餅食べてください。ありがとうおございます餅食べないとあれ美味しくないですね。ありがとうございます。喉乾いてるからいっぱい入れましたので。ありがとうございます。車庫でお抹茶立てるなんて思っても見たことなかったね。どうもどうもどうも。体調あんまり良くない。うん、良くないけどしょうがないね。上がってお茶でもどうですか。この間のおじゃこ美味しかったですよ。美味しかった本でしょ当に。 10個はなかなか活発な人で。
そっちで動かすですな。いいな。あっちはね、シート洗ってるな。ああ、もしなんだったら。私それやるかな。